タイトルか出産かを選択しなければならず、どちらか一方を諦めなければいけない。将棋の福間香奈女流六冠が妊娠に関する規定の見直しを求めていた問題で、日本将棋連盟は今日、規定を一部変更したと発表しました。福間さんは2024年、妊娠中の体調不良により対局日程の調整を要望しましたが受け入れられず、2つのタイトル戦で不戦敗になっていました。この問題で日本将棋連盟は午前、深く反省しており再発防止に取り組むと謝罪。規定を一部変更するとともに検討委員会を遅くとも来月には立ち上げると発表しました。